どうも、エルザです。それではセレステやっていきましょう。いやー、ピアノの音がいいね。しかも2段ジャンプも手に入って、まあ、2段ジャンプで 2回ダッシュだね。2段ダッシュできるようになって、だいぶ操作性が上がってきたようにも感じますね。でも、もう一人の自分は空中受けてたからね。なんならホバリング系でもそれは言ったらいかんとこかな。いやー、でも楽だね、2段は。でもさ、逆に言えばこの2段のギミックが増えたってことだよね。それはそれでなかなか。これは？おお。おお、飛んでいったね。すごい、私たちこんなことできるの？この調子なら今からだって山頂にたどり着けるかも。まだやるのかよ。なんで登らないといけないんだ？お、おばあちゃん。仲良くやってるようだね。おばあちゃん、さっきはありがとう。おばあちゃんの話を聞いて目が覚めたよ。いいんだよ。こんな老いぼれでもまだ役に立てたなら嬉しいことさ。マデリン。あれ？マデリン、無事だったんだよ。降りてきたってこと？助けなきゃと思って急いで降りてきたんだけど、大丈夫そうだな。ありがとう。ひょっとしたらあそこで一個落ちることが私には必要だったのかもと。え、これがレイの君の分身？ゴスケマデリンって感じで可愛いじゃん。ゴスケね。そりゃどうも。セオの言う通りだった。この子を怖がる必要なんてない。この子と私が力を合わせれば今からだって山頂を目指せる気がすると。お、いいね。いや、待てって。俺はやるって言った覚えねえぞ。まずはちゃんと話し合うんじゃなかったのかよ。そうだね。あなたは怯えてる。でもあなただって私と同じようにやり遂げたいと思っている。だから最後にもう一度だけチャレンジしてみよう。そうそう、いけるいける。楽ちん、楽ちんっていうか楽勝やな、こいつはな。いやー、へえ。本当にあとちょっとのところで落ちたな。この山のせいで俺たちは絶望になったんだぜ。うん、確かに。でも私たちならそれを乗り越えて前に進める。私はそう信じたいと。私たちならそれができるって。悪くない考えだね。もちろん簡単にはいかないだろうけどさ。それでもあんたは正直感心してる。あんたはがむしゃらに困難に頼ったりしながら相当高いところまで登っちまったと。二人で力を合わせればてっぺんにだって立てるだろうと。分かったよ。やってみるよ。もう協力してくれるの？荷物持ちぐらいやらせてくれと。さあ、あと少し。さあ、チャプタークリアということで、もう一人と自分とも一応和解ができたって感じだね。さあ、でも終盤に向かってきてる感じかな、話的にはね。じゃあ、チャプター7いただきいきますか。さあ、次にもう一度山に挑戦と。そうかな、これでもう頂上まで行く感じなのかな。あぶだ。あー、やっぱこうなってきますか。はあ。一回ここでジャンプ使ってもう一回は違いよっていう感じなんだね。待ってね。これは。ああ、でもジャンプも二回ってことか。もうこの辺りは。ちょっと待ってね。あー、曲いいんだけどさちょっと待って、普通に何気にやったけどさ、めっちゃむずいじゃん。さあ、いちごを、久しぶりにいちご出てきたね。
上行って左。おお、ギリ。飛んで、ターンターン。あ、意外と引っかかれた。さあ、次。いちごちゃん、久しぶりだね。おお、3桁いったね。さあ、とりあえず、回復手が取ってしまえば、粘りは問題なさそうだからね。崖登りのね。さあ、いちごも102個。これは？お、ちょい、そういう動きします。え？ちょっと待って。トーン？トーン？こうか。よしよしよし。よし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 。だいぶコツがつかめてきたね。確かにね。そうかね。こんなまっすぐ頂上に立ってるやるんだから。気が早いっつの。なんだかんだいい。いいね。相性がいいね。やっぱ自分自身だからね。はいはいはい。懐けえな。いや、懐かしいな、このギミック。さあ。ちょっと先を見ていきましょう。上行って、ちゃんちょ、うん、そんな感じか。ただ、どういう動きするかだよな。そんな感じ。ほい、楽勝。これ、でもさ、一面一面長くね？違うか。はいはいはい、うまく使わないと。ダメか。急にキャラコンがキャラコンダメになってきたね。一回触って、あの動きに合ってないのか、僕の動きが。惜しい。でも、いけなくはないね。一回いけそうだったから、多分もういけるはず。いけないね。フラグ回収早いな。もうちょっと粘りたかったな。ツボにはまってしまった感じがあるな。とりあえずイチゴを取るためには掴んで一回ジャンプのダッシュ残しときたいけど、そういうわけにはいかないか。やっぱそうなるよね。とりあえずアンチにつけばっていうところがあるけど、それだとななんか達成感ないな。こういって
とは、ああは、やっぱ上の方に付かないとダメか。よし、来た。で、多分左がボーナス系があるんじゃないかな。さあ、おお、いけたねー。今のはいいでしょ。左手下行って2段ジャンプして、あ、でも焦らなくて大丈夫だね。トーントーントーン、こうで、あ、続きますな。あ、これは普通か。そのギミックがいっぱい。あー、タイミングだね。意外とこうワンテンポ遅くジャンプした方が飛ぶのよね。そうでしょ。こういって、はいはいはい、こうのトーントーントーンで、よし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 、104、一回ジャンプ上がって、さよなら。あー、これは難しいな。ただ一回ジャンプはできるようになってるから、ピョンピョンで、あれ、普通にもこれいいのかな。おー、いいね、どんどん登っていくね。気分はどう？問題なしだ。ただそのうち問題が大きいんじゃないかってビクビクしてる。何があっても私がついてるから。てか一番怖いのは、俺がだんだんあんたを信じ始めてることだよ。さあ、1000m。これ高さどんくらいだろうね。おお、懐かしい。横だね。横じゃダメ。いいね。あ、罪。あ、俺全然違うところから行ってたんだね。急に始まるパターン。上は後回しの方が良さそうだね。危ない危ない。いやー、いいね、難しいね。トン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 、おーっ、無理。まああれ罪じゃん。
はいはいはい、まあ間違いではないか。なるほど、落ちるしかない。いやこれめっちゃ角度難しくね。いやーマジか。あでもいい感じだったね。よし、こっから取れた。よし、あれは下か、斜め下行ってたね。ちょんちょんトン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 。よし、全然初見でいけそうだったけど、うんだね。さあ落ちる。さあたんだね。お、いい感じ。なかなかやるじゃんあんた。え、すごいポジティブ発、ポジティブ発言。あなたが私を応援してくれるなんて。でもアマチュアしのりとこけるぞ。まあそうだね、8500。あー、やっぱ今まで来たところをどんどん行く感じか。一旦待っていいね。出るかボロが。危ない。さあさて、久々のゼロゼロを見た気がするな。あーそういう感じか。タイミングやね。はいはいはい。いやなんでもいいかな。1号先と、いや上からなってるか、これかなりシビアだね。あれはうんタイミングだね。だけどな。
よし。で、次は上を取る。あ、普通に来た。タイミングを間違えたね、単純にね。で、あの角に乗れれば一番はいいわけか。というか、この後さ、あの右側に多分行くのが正解っぽいからさ、こっち B 面、うん、だね。さあ、いい面ゲット。多分 B 面って難易度が高いマップのこと言ってるんだろうなと思うんだけどね。あら、勢いが良すぎたか。手前からでも OK か。難しすぎじゃねそれ。よし、よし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 、早い早い、今気づいたけど早い。ちょっと今気になった。これひっつくと今更だけど動かないんだね。なるほど。さあ、最初のルートで正解っぽいね。上がアップ、ここ、おー、なんかある。欲しいね。
あ、でもなんとなくタイミングは。違うわね。よしよし。これはなんだ？なんかああいうレアアイテムがたまにあんのかな。初めて見たもんね、ハート以外だとね。ふう。さあ、ゲット。さあ、これで。おお。危なっ。ちょっと待った。あれは、ねえ、ほんと行って2階じゃダメだね。ほい、これでどうだ。大城さんどうしてるかな。知るか、あいつはあんたを利用したクズだ。それでもやっぱり心配だ。それにあんたもあんな言い方しなくてよかったんでしょ。へいへい、真面目に聞いて。あれはさすがに言い過ぎ。だってあんた深入りしすぎか。世の中にはろくでもない仲間もいるんだよ。そいつらに関わるとあんたが気づくことになる。大城さん悪い人じゃないよ。化け物に変身したんじゃねえか。被害を加えようとしたんだ。なんであんな奴のことをかばうんだ。かばってはいない。私だってあなたと同じ意見だよ。ムカついている。はっきり言ったね。足止め、まあ確かに足止めはされてるだろうね。さあ2000円まで来ましたね。さあ時間も一旦ここでいい感じなので終わりたいなと思います。ということで、ここまでご視聴ありがとうございました。よければチャンネル登録高評価もよろしくお願いいたします。それではまた次回お会いしましょう。ほんじゃあまたな。